23人出場した中で11人、さあここは裏へのボール、林が抜けている、中にはフェルナンジーニョ、林がマイナスのコース、フェルナンジーニョ、追加点は鳥取、前半の28分、2対0、2トップで決めました、林のクロスにフェルナンジーニョ、冷静に3試合ぶり、今シーズン5得点目、このマイナスのクロス。またもや秋田、人数は揃っていましたが、ちょうど間に入り込んだのはこのフェルナンジーニョのうまさ。